よし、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 OK、ストップしよう、ストップ。実際のボールが来るときに構えってどういうふうに構える？スタンスは何？足を曲げれる。うん、曲げれるかもしれないけど、こんな広がったらね、次の動作が動けないから、曲げてもやっぱりちょっとあれでしょう、間が広くなってしまうから、一番いいのはやっぱ肩幅、自分の肩幅で立ってらん。で、体重は要するに母子球、ちょうど母子球に体重がかかるように少し膝を曲げた状態で、いい？少し膝を曲げた状態で、上体は前に、ね、ならない、上体を起こした状態からしっかりボール正面に入って向かって取る。いい？やってみよう。はい、意識して、ボールが少々ずれでもいいから、ボールの正面に入れよ。いいか、そうそう、 OK、 OK、 おー、 OK、 はい、ストップね。構えはだいぶ良くなったけど、手の位置も一緒だね。常にオーバーハンドで取れる位置、またはアンダーハンドで取れる位置、一番いいのは中間のポジションで手を入れる。あんまり下すぎない、上すぎない、いいね。それとボールをやっぱり長所ずれても、やっぱ少しでもいいから半歩でもボールによって正面に入って取る。いい、分かった。で、いい、必ずやっぱりシュートと思ってやってね、緩いボールだけどシュートと思ってやること。一回やってみよう。はい、